悲しみの向こう、片柳宏。5月31日。状況は変わる。こんな状況ではもうダメだと思うのは、この状況がいつまでも続くと思い込んでいるから。いつまでも変わらない状況など存在しません。どんな最悪の状況もいつか必ず変化する。いつか必ず道が開かれる。そこに私たちの希望があります。